本日までの3日間、大変水準の高い演奏をたくさんに聴かせていただきました。このコンクールは、バイオリン、ビオラ、チェロ、コントラバスと4つの楽器で競いますので、聴くのは大変面白く、しかし判定するのはとても難しいです。今年も何人かのとても優秀な方が、の二次予選に行くことができませんでしたが、この難関を突破された方の中にはとっても魅力的な演奏者が何人もいらっしゃいます。8月24日の二次予選もとても期待できます。皆様どうぞお出かけくださいまして、若い演奏者にエールを送ってください。